こちらブルネイではちょうどアジアサミットが開かれ、ここが一つの会場にもなってるんですね。本当にこういうところに来て、新たな旅立ちといいますか、ちょうど私もこれから東京に帰った後、いよいよシンポジウムを全世界でやっていこう。プレスコンファレンスはもちろんのこと、ロンドンでもニューヨークでもロサンゼルスでも北京でも南北朝鮮でもというような思いで、その今日が第1回目になりますね。本当に、地球自身が何か催眠術かけられてるみたいに、私たちはいろんな悪いものを食べさせられたり、いろんなことが起こってますが、これからますますですね、2017年ぐらいまではいろんな試練が襲ってきます。心身の浄化さえきちっとして、真実の情報を知って、そして自分たちを守っていくという、これが一番なんですね。これさえしっかりしていれば何の心配もなくこの激動期を生き抜いていけます。でそのために、私は太陽の会というのを主催して、そして多くの人たちにじゃあどうやったら心身の浄化ができるのか、何が世界に起こっている真実なのか、そのようなことを克明に伝えながら、これからも皆様と共に手を取り合って、いつの日か国境のない世界、ワンワールドですね、力の道によるワンワールドではなくて、意識改革によるワンワールド、それを目指してこれからも一生懸命、私の命の続く限り皆様と共に歩んでいこうと思っております。じゃあ頑張ってまいりましょう。今回ブルネイのサミットでは何か大きな、これ意味合いがありますか？そうですね。ですからそのブルネイっていう国がやっぱりとても平和なところじゃないですか。他と比べて地震もないし、すごい津波もないし、台風もないし、人々もやっぱり石油が出ることによって国王もかなりいろいろな方にお聞きしてみると、すごくやっぱり福祉関係に力を入れて、失業者がいたらもう徹底的にその職業訓練ですね、全て政府が持ってですね、かなり国民に対する福祉も徹底してるみたいで、このような国でやっぱり、第1回目のプレスコンファレンスというかシンポジウムというか、そのようなものができるっていうのが非常に意味のあること。私はこれからもブルネイには時々は来て、本当に普通の大衆の人たちとお話ししてもかなり素直な人たちですよね。ブルネイ人って40万人ここに住んでる中で 10% が外国からの人だそうですね。フィリピンとかマレーシアとか。でもやっぱりバランスのよく取れた国ですよね、こういう国は。中東を見てもいろいろなところで世界で問題が起こっている時に王政が敷かれている中でもとにかく安定した国という、そういうイメージはありますね。それと明治天皇様のお孫様のとしてプリンセスとして、今回私は自民党の安倍政権にもう一回チャレンジ再選を頼んだというお話をお聞きしましたが、それちょっと少し具体的にちょっと安倍総理が本当にもう一回再選をしなければならない理由というか、そういう何か思いに対してちょっとお話。安倍総理が第1回目首相になった後、ちょうど東南アジアの会議に出て、ブッシュとかなんかに会った後ですね、日本に帰ってきて、これからその施政演説っていう時に急にやめられたんですよね。体調がとか言ってらして、でその後私お会いする機会っていうか、安倍総理ともう一人の今文部大臣されてる方、
2人私を招待してくださって、それで安倍さんがフカヒレ丼なんか頼んでホテルの一室でね3人でお食事したんですが、安倍さん私の真ん前に座ってらして、安倍さん時急に辞めたのがすごい、武士からっていうかすごいなんかプレッシャーがあったんでしょって言いましたら、首をこういうふうに下げられたんですね。安倍さんおいくつですかって聞きましたら、54歳ですってこう言われた。いや若いじゃないの、せっかくね美しい日本をって言って政治家を目指したわけですから、54歳ならまだまだ若い。でもう一人のね問題児の方も54歳、まだまだ若いから、これからその自分の初心をねちゃんと生かして再び首相を目指して頑張ったらいかがって言ったら、パッとこう顔が明るくなったんですね。そしてかなり安倍さんが首相になったこともかなり奇跡的みたいですよ。だって時ね本当に石原なんとかとかなりそうだとかいろいろありましたです。谷口さんのあれをとか中でごたごたしたなんか知らないうちに安倍さんがパッと首相に選ばれて、今やっぱりすごく頑張ってらっしゃるし、黒田総裁日銀の黒田総裁の話によると、安倍さんはアメリカよりでも中国よりでもないと、やっぱり美しい日本ということを思ってやってらっしゃるみたいですね。ですから、奥様も私の本はずっと読んでらして、お会いしたいって盛んに言われてるのを私大の会の方たちからも聞いてますから、素晴らしい、奥様の方は脱原発とはっきり言ってるみたいですね。ですから精神世界にも奥様の方はしっかりとこう学ばれて読まれて、いろんな活動もこれからなさっていくでしょうし、安倍さん本来のその持ってる力をですね生かされて、アジアの国々それぞれ、朝鮮半島のこと、北朝鮮とのこと、中国とのことも仲良くやっていけるように、また私もそういうところにずっと、世界186カ国行ってきましたけど、特に南北朝鮮も行ったり来たりしておりますので、政府と離れて民間でできること、それは私なりに今後もやっていこうと思ってるので、いろんな意味でね、安倍さんの政権がこれからどのような形になっていくか、見守っていきたいと思います。先ほど先生がこのようなシンポジウムというかセミナーを世界的に広げたいとおっしゃったんだけど、私がですね今までアジア連合というふうなアジアユニオンの組織を今まで10年間やってきましたけど、13年間やってきましたけど、アジアサミットみたいなこのような大きなコンファレンスをできるんじゃないかなという、先生の力であれば一緒に何か組んで協力しながら一緒にやったらどうなのかなと思います。応援して一緒にやっぱり少しでも志を同じくする人たちがね頑張っていく時期に入ってきてると思うんですね。はい、これは天がアレンジしてくださった機会だと思いますから、ありがとうございます。정춘자さんのお話も、そう彼女もねやっぱり地球人というね、そういう会もあれしてるみたいですし、志を同じくしてるじゃないですか。私も本当に今の政治っていうのは力の言うことに必ず爆撃するよとか、国際金融の力とか、これで幸せになった人たちいないですよね。中東もめちゃくちゃになっちゃって、その対極にあるものが私が提唱している命の道といいますか、人間を通してのワンワールド、世界平和、いつの日か国境のない世界、ワンワールド、地球人類みんな同じじゃないですか。兄弟姉妹ですよ。考え方も心っていうのを、例えば北京で、チャップリンの映画を見たり、あ
アフリカのキンシャサで見ても、ニューヨークで見ても、東京で見ても、平壌で見ても、ソウルで見ても、悲しいところで笑う人はいないですよね。楽しいところでみんな笑う。それを見ても心は全部共通なんだなって、そこから私はやっぱり意識改革を通してしか本当の世界平和っていうのはできないと思って、私もちょうど太陽の会作ってから13年ぐらいですよ。ずっと本当に本を書いて機関誌を出して、本も結局今日まで国際政治経済から精神世界まで70冊ですよね。でもそれを読んで賛同する人はみんなこうはがきで入ってきてくれてますから、北海道から宮古島までね、もうくまなく応援して、これを今後世界に向かってやっていこうという、そういう時ですから一緒にできると思います。はい、よろしくお願いします。本当にありがとうございました。ありがとうございました。